首先我觉得今天来参加我们推介会的日本各方面的朋友，特别是文娱界和媒体界的朋友很多，我能够感受到大家对张姐姐的喜爱、关注和支持。我觉得推介会非常的成功，这让我们对推动张家界和日本相关地方和城市的旅游合作更加充满信心。我说我们这种推介首先会极大的促进张家界也包括中国和日本旅游界的这种合作，通过旅游合作促进两国经济往来和人文交流，从而为两国和两国人民的友谊做出我们的积极贡献。やはり訪中するということは直接人と会うということですから、まずですね、友好を深めるためには理解を深めるためにはその人とまず会うということが一番大切なことじゃないでしょうか。5年ほど前ですか、お伺いした時あります。素晴らしい景色で、ぜひまた訪問したいなと思っておりました。私どもの所属している東京都日友好協会とか、あるいは全国本部の方にもね、ぜひご案内したいと思いますし、私どもの会員にはもちろんぜひね、募ってみたいと思っております。